皆さんこんにちは、春です。お世話になってます。本日はですね、形容詞の問題を解いていきたいと思います。早速1問目、こちら解いていきましょう。文頭に括弧が来ていて、 equipment in the factory というのが、主語と will be inspected VSV の文となっております。この equipment っていうのが、名詞なので、その前に来ている括弧っていうのは形容詞として、この名詞 equipment を修飾しているというふうに考えることができると思うんですけども、この品詞の観点からD の almost というのは除外できるかなと思います。 almost というのは副詞でほとんどという意味ですので、これをですね、直接名詞の前に置いて修飾することはできないですよね。 almost all みたいな形で一旦形容詞をですね、形容すれば可能なんですけども、単体で almost equipment とはできないので、今回は×と。では残った3つからですね、どれが正解かというのを考えていくのに、どこに注目すればいいかなんですけども、このエクイプメントというのが不可算名詞かどうかというふうに気づけるかどうかが、ポイントになってくるかなと思います。この3つの中で不可算名詞を修飾することができるのが C の all しかありませんので、今回は答えは C となります。 A と B の each every については可算名詞しか修飾することができません。というのも、この2つは数えられるものの集合体をイメージしていて、そのそれぞれ一つ一つと、そんなニュアンスを持っています。なのでエクイプメントみたいに、こういう数えられるものの集合体がイメージできない、漠然とした大きなイメージを持っているものについては each every では修飾することができないんですね。なのでエクイプメント以外にも同様に water とかも当然大きなイメージ持ってますから、 each water とか every water みたいな形で修飾することはできません。なのでこの問題については消去法的に C を選んであげられるかなと思います。続いて2問目ですね。こちら非常に短い文なんですけども、The staff was fired SV の文型ですね。スタッフが解雇されたといった非常にシンプルな文になっています。でこの括弧にはですね、先ほど同様ですね、スタッフっていうのが名詞ですので、形容詞が入るんだろうなというふうに分かるかと思います。答えから言ってしまうと D の entire っていうのが入って、 The entire staff was fired、 スタッフ全員というのは解雇されたと、そんな文になります。ではですね、その他の ABC っていうのがなぜここに入ることができないのかについて解説しておくと、まず A の all については非常に惜しいんですけども、修飾する位置の問題ですね。 all が the の前に来ていればですね、これは可能だったんですけども、 the all staff というふうには言えないので今回は入りません。 every each に関しては先ほども説明した通り、加算名詞の集合体の一つ一つそれぞれというふうに、すでに一つ一つを特定するニュアンスを含んでますので、冠詞とセットで用いることはできません。なのでこの問題についても消去法で D を選んであげてください。いかがでしたでしょうか。皆さん2問とも正解できましたでしょうか。ぜひコメント欄でお聞かせください。本日の動画は以上になります。ご視聴ありがとうございました。